豊臣氏の決闘。どうする家康に学ぶ日本史。真田幸村の三男を生んだ子孫。大阪夏の陣で豊臣秀頼と淀殿親子が自害したため、豊臣氏の血統は滅びたと言われてきた。しかし実は豊臣氏の子孫が真田信繁、幸村の三男を生み、その血統は現在にまで続いているのである。豊臣氏の血統を詳しく見ていこう。豊臣秀吉は臨終の際、徳川家康を枕元に呼び寄せ、秀頼の成長と豊臣家の存続をひたすら懇願した。しかし家康は2度の大阪の陣で秀頼と淀殿を自害に追い込み、豊臣家は滅亡したと言われてきた。秀頼は家康の孫千姫との間に子供がなかったが、側室との間に国松丸と一人の息女を設けていた。二人の子供たちは大阪城落城の際に乳母たちと逃れたが、どちらも途中で捕らえられた。国松丸はわずか7歳であったが、京都の市中を引き回しの上、六条河原で斬首されている。息女は出家を条件に除名され、天秀にと名乗り、東慶寺に入って1645年、正法2年、37歳で逝去している。秀頼や国松丸が生き延びたとする逸話は存在するが、現実的に秀吉の直系の子孫はこの時点で途絶えてしまった。しかし豊臣氏の血統は徳川家によって密かに江戸時代も庇護され存続していたのである。秀吉の母お仲、つまり大政所は木下家の跡取り娘で、八右衛門を養子に迎えていたことが近年判明している。お仲は八右衛門との間に姉の智子と秀吉を設けたが、以前はその後に八右衛門が死去し、次に竹阿弥を婿に迎えたとされてきた。しかしそれでは秀吉の弟で竹阿弥の子供とされる秀長が生まれたのは八右衛門の死去の年となってしまうのである。そのためにお仲は八右衛門の生前に離縁して竹阿弥を婿に迎えたことが分かってきている。そして秀吉の実父八右衛門の実家が星野氏であったことも明らかとなった。秀吉は親族の福島正則を小姓にしていたが、正則は星野成政の実子で福島家の養子になっていた。そして江戸時代に書かれた落穂集には、正則の実父星野成政と秀吉の実父木下八右衛門が異母兄弟であったと書かれている。そのために豊臣氏の子孫は木下姓、星野姓を名乗りながら、多くが後につながっているのである。それはともかく、豊臣秀吉は淀殿との間の第一子鶴松が幼くして亡くなると、関白職を姉智子の長男秀次に譲っている。ところが秀頼が生まれると、秀吉は秀次を切腹させて、秀次の妻や子供、そして30人の側室を三条河原で惨殺している。秀次が秀吉を激高させたのは、秀頼が秀吉の実子ではないと言ったからだとされている。そのため秀次の血統者はすべて
消されたはずであったが、2人の女の子が幸運にも生き残って逃れていた。この秀次の2人の娘はその後2代将軍徳川秀忠によっても庇護されたとされている。2人のうちの姉は京都の公家梅小路家に嫁いで今日に子孫を残している。また妹の高は九度山の真田信繁幸村に嫁いでおでん姫を産んでいる。高はおでん姫と共に大阪冬の陣が始まると一度は大阪城へ入っている。ところが大阪冬の陣が終わると信繁は密かに母子を京都の秀次の母智子がいる瑞龍寺へ移した。父親の真田信繁は大阪夏の陣で壮烈な最後を遂げるが、妻は姉の梅小路家で信繁の三男幸信を出産している。徳川家康は真田信繁と聞くとその名を恐れ死ぬまで嫌ったようである。家康は信繁の首実験で顔の傷を自ら確かめ、やっと安心したと言われている。ところが二代将軍秀忠は幸信が豊臣秀次と真田信繁の血統を引き継ぐことを知りながら庇護していたようである。秀忠は一時期秀吉の養子となり秀の一時をもらっていたため、豊臣家への思い入れがあったのかもしれない。江戸時代に幸信は岩木家に仕え名士姓を名乗っていたが、明治時代には真田姓に服したその子孫は現在にまで至って関西地方に在住している。豊臣家の血統が真田家とつながって現在まで至っているというのは何ともロマンを感じさせる話である。